はい、こんにちは。これさっきトランスこの状態でキロ200数十円してんですけど、これバラしてみるか。これここ取れるらしいんですよ。ここがスポッて。しかし俺は引き抜き、ここにタガネ入れて半分に裂いてこっちから引っこ抜くを僕持ってるんですけど、あえて過酷な道を歩もうかと思うんですけど、引き抜きこれ絶対こことここやってみるか。だから俺このステンレスの幅が細い革付き、あるいはタガネですよね。こうやるだけやってみるか。革付きでいってみるか。あ、開いた。もうちょっとこうするか。入っていかねえな。あー、切れちった。取れちった。あ、これ鉄板入ってんだ。絶対切れないわ。絶対切れないよ。なんだ、中華に鉄板が入ってたんだ。引き抜きの話レベルじゃねえな、これ。ちょっと衝撃的なんだけど。
春だな。参考になんないな、取れちゃったから。雑動だな、雑動。混ぜれば2合度。もう一個普通のトランスねえかな。ありました。これも鉄板入ってんのかな、中間に。もう一回チャレンジしてみよう。2本あればいいんだな、2本。もっと平べったい板がね、あればいいんだな。なくなっちゃったんだよな。もう一本ねえかな。ゴミが入っててこれ。あんたのがそれゴミ。この太いやつしかねえ。これで太すぎんの。あ、取れた。黒人みたい。あ？黒人みたい手が。うん。すっぽ抜けちゃうな。
切れねえな。なんでだろう。やっぱ鉄板入ってんのかな。いて。この鉄板がなければな。この下で溶接したんだ。いった。これいったね。あ、いった。あ、いったんじゃね。あ、もうちょい。よし。取れねえんだな。半分に切ることはできたけど、これだけ硬いんだ。切れたな。なんとかしたいな。この鉄板が邪魔なんだな。こっちから高値でぶったけないね。甘くねえか。いや、もうちょい幅。
取れちゃった。引き抜けねえんだ。くそ、作戦失敗だな。やっぱダメか。あれかな、これでかいタガネぶっこんでみたらどうだろう。ちょっとトイレ行ってきます。お、お、抜けてんのか抜けてんのかさ、それわかんない。取れねえ、ダメだ。甘くねえか。この鉄芯が入ってからのかな、びくともしねえな。これは取れねえ、引き抜きは無理だ。
残念。ああ、疲れた。取れねえんだ、これでも。失敗だな。以上。